やるか。ジェイスターズビクトリーバーサスエースでプレマー6の実況。サポコンだね。まずはサイコホールドを利用した10割コンボ。これ下ラバで見つけたんだけど強いよね。エースにはもうサイコホールド一択でいいぐらい強いね。手加減はなしだ。コンボ完走までの時間が短いっていうのもね本当に特筆すべき点ですし、ケンシロウとかのねサポート食らってもサイコホールドで拘束時間長いしね打ち上げるんで、まあ、勝てるのが強いって感じだね。対戦は相手はあれかローツサポート、オケランサポートか。ジョナサンとこ味方はメダカ。まあ、基本的にエースはジャンプキックで健状態の、まあ、ジョナサンはね体が大きいからエースとしてはやりやすい相手だね。このコンボが強いよな。メダカが相手しているゴンをちょっとさらってって。ジョナサンスタミナ切れ直前だな。これはチャンスだぜ。空中くらいか。逃げられたな。しばらくはジョナサンが相手かな。あ、メダカがちょっと攻撃を食らったみたいなんで、フォロー。ジョナサンはね遠距離技あんまり強くないので。おお、いいね。その黒髪ファントム、このメダカさんはチームプレーができる方だね。うわ、あー食らっちゃったよ。オラオラ攻撃。ジョナサンは体力がスタミナが1本しかゲージないから。うわ、すっげえダメージだな。あー、これやばい。メダカ生きてられるか。あ、サポートはあれか、エースの火柱か。これビクトリーバースト先行バーストで攻めていくか。あらー、それ入るのかな。あら、なんかこう戻りが当たってくれたね。大宴会。俺は決して人生に悔いはない。これ当たんのかな。もう当たった当たった。ほとんどカスみたいなダメージだな。でも演出がね好きなんでついつい使っちゃうね。火柱サポートはもう近距離戦とか乱戦で役立つから結構使いやすいね。バーストか。これジョナサンのバーストは怖いよな。消費やべ。これまあガードを崩す手段がジョナサンはあまりないからガードしてればほぼ安定なんだけど、あまり近づかない方がいいなって。危ないな。メダカ大丈夫か。なんと逃げ切ったか。よし、いいぞ。スタミナブレイク、いいね。6割か7割奪ってったな。サポート両手のロケなんて避けられないんだよな。意外と強いサポートだと思うぜ。
あら、助かった助かった。よし、ナイス。勝つ者が強いのではない、負けて這い上がる者が強いのだ。次はハンコックか、サポートがハンコックか。手加減せるぞ。ピストルキスがサポートかな。海賊女帝じゃ手を抜けねえね。これはあれだね、原作でわらわに見とれるやましい心。エース編のあたりで。そなたらの体を固くする。始めようぜ。サポート一号か。一瞬で終わらせてやる。なんだろう。月火天将かね。戦闘準備完了だ。ロイテラ。ゼブラか。ゼブラじゃねえ。トリコ。あ、ゼブラだ。ゼブラ、遅かめ、厄介なんだよな。近距離殺しのゼブラ。ゼブラ実際相当強いよな。スレイブアロー。ハンコックはブレイブアローが、まあ、どっからでも届くから敵を動かすことができるっていうのがいいね。基本的にもう遠距離からの支援キャラだね。まあエースは万能キャラなんで、まあどんどん。助かったぜ。危ねえ。せいや火力高いからな。しかも小さいから。あ、やべ、これは外壁怖いな。スタミナ削りつつ、しかもガード相撲だからな。相手はやりづらいな。宴会から火柱が入らないからな。やられるかよ。ナイスナイス。こっから入る。エースの強みの一つ、ジャストガードは宴会。ああ、せいや放置してたらこれだよ。なかなかパッとサポートに入るのは難しいね。嬉しいわ。あれ、なんだこれ、殺しきれたんじゃねえの今の。おー、すごいなこれ。わらわに従え。よし、全部ガードか。これってガーフだったっけ。いや、ガードされてんの。2発目。ナイス、いいところに来てくれた。ここからあれだな、強攻撃からのコンボで追撃だな。エースはこう瞬間的なコンボが、コンボ火力が出るところが強いね。やられちゃったか。まあゼブラもセイヤもそれなりに削れてるから、状況はまだ五分かちょっと有利ぐらいかね。そうだよな。エースはこの被験があるから仲間のサポートしても強いんだよな。まあ、どんなキャラ相手にもバランスよく戦えるからエースは使ってて楽しいね。お、いいね。フレームアローで固めて、あれ、あ、これもう相手、あ、そっか、復活するんだもんな、セイヤは。あら、これは大丈夫なのか。せいや、これはもうさじたり、あ、ならない。あー、やべえ、これ警戒しなかった。
やべえこれ、ああ死ぬんじゃねえの。あーなんとか残った。よく出たな今の。まずいぞこれ、ゼブラに殺される。せいや韓国頼む、やってくれ。ナイスだねこのスピニングバードキックみたいな。お前らが誰にかけて。回転蹴り、ナイス。お次は？でもカットして、獅子王とガッチャンか。ガッチャンじゃない、アラレちゃんね。で、味方はツナ。ツナか。あ、そうだ、サイコホールド。これであれだな、あの、冒頭で紹介したサイコホールドを使ったコンボを多分おそらくやってくれるんだろう。そうそう、これ強いよな。空中にいる敵にねジャンプ飛剣をヒットさせると2ヒットして普通に飛剣を与えるよりもとんでもないダメージを与えられるっていう現象があるので、それを利用してるってわけだな。おっ、ホームラ玉カウンターよく見てる。俺としたことがすまない。これはちょっと獅子王様の2連覚寿司には気をつけないと。あ、アラレちゃんがこれかわせるのか、まずいぞ。まずい、思いっきり足引っ張ってる。これで身落ちなんかしたらさ、やばいぞ。ナイス、よく見えてるなツナ。このツナはよく周りが見えてる。あらら、まずいまずい。エースはね、こう仲間の支援もできるから使いやすいよな。やった。まだまだ。あまり無理して攻めていけないな。うわやっべえこれ。やられるかよ。スナもピンチだし、2回やられたらもう先輩だよ。ここはなんとか踏ん張らないと。お、スタミナブレイクした。なんとか一人やったぜ。これどうしよう、バーストしといた方がよかったかね。体力回復のため立ち止まってるけど、あーダメか。これ助けに行った方がよかったのか、それとも見殺しにしてよかったのか、微妙なところだが。危ねえ、助かった。ペンギン村の高低差のおかげだな。平坦なステージだったら今ので死んでたぜ。お、これはもうバーストしといて。よしよし、素直に決めてもらおう。頼むぜ。おー、あっぶねん。まずいこれ。お、当たった。これはサイコホールドからの決めるしかないじゃないか。ジャンプして飛剣を打ち上がって敵に当てて CA からの、お、ナイス。最後も飛剣でとどめ。ごっそり持ってったな。8割9割ぐらい持ってったんじゃない。お前らが誰に勝てるって。というわけでサイコホールドの恐ろしさ、強さご覧いただきたのではないでしょうか。もうね、エース使うんだったらサイコホールドってぐらい相当強いコンビネーションだと思うのでね、ぜひとも試してみてはどうでしょうか。
というわけで今回の実況プレイ動画エースでプレマ6以上で終わりでございます。ご視聴ありがとうございました。対戦者の皆さんもありがとうございました。次回があればまた見ていただければと思います。それではまたな。